富士山の紹介。富士山は、日本の中でも特に象徴的な存在として知られる美しい火山です。標高3776メートルで、日本最高峰を誇り、その完璧な円錐形の姿は、四季を通じて異なる魅力を放ちます。山頂には一年中雪が積もっており、その姿は多くの芸術作品や文学に影響を与えました。富士山は静岡県と山梨県の境に位置し、多くの登山者や観光客が訪れ、夏には頂上までの登山道が開かれます。古くから神聖な山とされ、信仰の対象ともなってきた富士山は、2013年にユネスコの世界文化遺産に登録され、その文化的及び自然的な価値が世界的に認められています。富士山の魅力。富士山は、その美しい景観と文化的な意味合いから非常に魅力的です。まず、その円錐形の完璧なシルエットは四季を通じて異なる顔を見せ、春には桜とともに、夏には青空と緑、秋には紅葉、そして冬には雪景色が広がります。この多様な景色は、見る人々に常に新鮮な感動を与えます。さらに、富士山は日本の歴史や文化に深く根付いており、多くの神話や伝説、詩歌に登場します。古くから神聖な山とされ、修行や信仰の対象としても重要な役割を果たしてきました。これにより、単なる自然の美しさを超え、精神的な豊かさとつながっています。また、富士山は登山者にとっても魅力的な目的地です。登山シーズンには、山頂を目指して多くの人々が集まり、そこで日の出を迎えることは一生に一度の特別な体験となります。このように、富士山はその自然の美しさ、文化的な深み、そして冒険心をくすぐる体験を提供し、多くの人々を引きつけてやみません。富士山に登る最適な時期。富士山に登る最適な時期は、一般的に7月初旬から9月初旬です。この期間は、登山道が開放される公式な登山シーズンであり、最も安全で快適に登山を楽しむことができます。まず、7月から9月は気温が比較的安定しており、雪もほとんど溶けているため、登山道が安全に利用できる状態です。この時期には、多くの山小屋が営業しており、休憩や宿泊が可能です。また、山頂までのルートも明確に整備されているため、初心者でも比較的安心して登山を楽しむことができます。特に8月は、
天候が比較的安定しており、晴天の日が多いため、頂上からの絶景を楽しむ確率が高いです。富士山からの御来光を目指す夜間登山も、この時期は人気が高く、夜間の気温も比較的穏やかです。一方で、この期間は登山者が多いため、混雑することが予想されます。特にお盆の時期は非常に混雑するので、できれば平日やシーズンの初め、もしくは終わりに登ることをお勧めします。また、登山の際は十分な装備を準備し、天候や体調に注意して安全に楽しむことが重要です。富士山の登山ルート。富士山の頂上に到達するためには、4つの主要な登山ルートがあります。それぞれのルートには異なる特徴があり、登山者の経験や体力、目的に応じて選ぶことができます。1、吉田ルート。吉田ルートは、山梨県側に位置し、最も人気が高いルートです。富士山の5合目からスタートし、比較的整備された道が続くため、初心者にも適しています。途中に多くの山小屋や休憩所があり、初心者から家族連れまで幅広い登山者が利用しています。このルートでは、日の出を見るための夜間登山が特に人気です。2、須走ルート。須走ルートは、山梨県東部の須走口5合目から始まります。このルートは、最初の部分が森の中を通るため、自然を楽しみながら登ることができます。登りでは砂地の道が多く、下山時には、砂地走りと呼ばれる砂地を滑り降りることができるため、楽しく下山することができます。3、御殿場ルート。御殿場ルートは、静岡県側に位置し、他のルートに比べて長い距離を歩く必要があります。このルートは、標高差が大きく、上り下りの距離も長いため、体力に自信のある経験者向けです。また、他のルートに比べて登山者が少なく、比較的静かな環境で登山を楽しむことができます。4、富士宮ルート。富士宮ルートは、静岡県側からの最短ルートで、富士山5合目から頂上までの距離が最も短いのが特徴です。このため、最短で頂上に達することができ、比較的急な道が続きます。途中に多くの山小屋や休憩所があり、初心者でも挑戦しやすいですが、道が狭いため混雑することが多いです。各ルートの特徴まとめ。吉田ルート、最も人気があり、整備されたルート。
家族連れや初心者向け。須走りルート、森林を通る自然豊かなルート。下山時の砂地走りが楽しめる。御殿場ルート、距離が長く、体力が必要な静かなルート。経験者向け。富士宮ルート、最短距離で頂上に到達できる急なルート。初心者でも挑戦しやすい。それぞれのルートには異なる魅力があり、事前にルートの特徴を理解し、自分に合ったルートを選ぶことが大切です。また、どのルートでも十分な準備と装備が必要ですので、安全に登山を楽しんでください。登山のルートを考慮する際、どのルートもそれぞれの特徴があり、事前の情報収集と準備が成功の鍵となります。安全に楽しむために、天候の確認や適切な装備を整えることが重要です。富士山の雄大な自然を存分に味わいながら、素晴らしい登山体験をお楽しみください。富士山登山に準備。富士山登山に必要な準備をしっかりと行うことで、安全で快適な登山を楽しむことができます。以下に、富士山登山に必要な準備と装備について詳しく説明します。1、服装。登山靴。滑りにくいソルとしっかりしたフィット感のある登山靴が必要です。足首をサポートするハイカットのものが望ましいです。レイヤードウェア山の天候は急変することが多いため、重ね着できる服装が重要です。速乾性のあるインナー、保温性のあるミッドレイヤー、風や雨を防ぐアウターが必須です。防水ジャケットとパンツ、雨や風から身を守るための防水機能付きのジャケットとパンツを持参しましょう。帽子と手袋、日焼け防止や寒さ対策として必要です。特に頂上付近では寒さが厳しくなるため、保温性の高いものが良いです。2、持ち物。バックパック。必要な装備を収納できる中型のバックパック。30から40リットル程度が適しています。荷物が重くならないよう、軽量であることが望ましいです。水と食料。登山中の水分補給は非常に重要です。最低でも2リットルの水を持参し、軽食やエネルギーバーも準備しましょう。山小屋での補給も可能ですが、割高ですので予備を持つと安心です。ヘッドランプ。夜間登山や早朝の登山に必要です。予備の電池も用意しておくと良いでしょう。地図とコンパス、
道に迷わないために、ルートマップを持参し、コンパスも携帯しましょう。救急キット、怪我や体調不良に備えて、絆総油、包帯、消毒液、応急薬などの救急用品を持参しましょう。ゴミ袋、自分のゴミを持ち帰るための袋を用意し、環境保護に努めましょう。トイレ用品、富士山のトイレは有料であり、また数が限られています。携帯トイレを持参することをお勧めします。3. 体力と健康管理。事前のトレーニング。富士山登山は体力を要するため、日常的な運動やトレーニングを行い、登山に備えましょう。特に長時間歩くことに慣れておくと良いです。高度順応。富士山は標高が高く、高山病のリスクがあります。登山前にゆっくりと体を慣らし、急な標高差に順応するために十分な休憩をとりましょう。健康チェック、持病がある場合は、事前に医師と相談し、登山が可能かどうか確認しましょう。体調が悪い場合は無理をせず、登山を延期することも考慮してください。4. 登山計画と情報収集。登山計画書の提出。事前に登山計画書を提出することで、万が一の場合に備えることができます。登山口や警察署に提出することが推奨されています。天候の確認。登山前に天候をしっかりと確認し、悪天候が予想される場合は登山を見合わせることが重要です。ルート情報の確認。登山するルートの最新情報や難易度を確認し、自分の体力や経験に合ったルートを選びましょう。5. 精神的な準備。計画的な登山、頂上に到達することにこだわらず、自分のペースで無理なく登山を楽しむことが大切です。冷静な判断。天候が急変したり、体調が悪化した場合は、無理をせず下山する勇気も必要です。これらの準備をしっかりと行うことで、富士山登山を安全に、そして最大限に楽しむことができます。自然の美しさを感じながら、素晴らしい登山体験をお楽しみください。